はい、どうもサックでーす。高橋です。今日はですね、捨てる、手を抜く、考えない、月460時間労働から抜け出した私の方法という本のご紹介をしたいと思います。はい、こちらの本ですね、楽して早い仕事術53ということで、こちらの本をご紹介したいと思います。この本どんな本かと言いますと、この本は今の仕事が楽になり、さらに数倍早くなる方法が書かれた本になります。はい、皆さん今の仕事をもっと楽にやりたくないですか？楽になりたいですね。しかしですね、手を抜くとか楽するって聞くとなんだかズルしたりサボったりしてるように聞こえますよね。まあそうですよね。はい、しかしね、そうではないんですよ。手を抜くとか楽するっていうのは仕事を効率化するっていうと言い方もできるわけですよね。まあそうですね。はい、まあ例えばですね、全く意味のない業務なのに惰性で続けていたものをやめるとか、自分の力だけで解決しようとせず周りやネットの力を借りるとか、まあ、こんな感じで、まあ、無駄な仕事は最速で終わらせて、まあ、もしくはもうしないで、人間だからこそできるアイデア出しとか密度の濃いコミュニケーションに時間や労力は使うべきだということを言うわけですよね。ね、はい、まあ、著者も昔はですね、月406時間労働、これ1日にすると平均15時間、死ぬ死ぬ死ぬっていう猛烈な働き方してたらしいんですよ。もう奴隷じゃないですか。思いにも運んで後ろから鞭でバチンバチンって叩かれながら、働けブタって言われながらぐらいやってたと。マジですか？そうなんです。そんな中で激務を乗り越える最強の仕事効率っていうのがどんどん身についてきたらしいんですよね。はい、本書はそんな激務の中で生まれた効率化の方法っていうのが書かれております。つまり本書を読めば仕事を効率化して楽して成果が出せるようになるっていうことなんですよね。なるほど。そんな本書から今回は最強効率化手法5選、5つご紹介したいと思います。45分の5、53分の5です。53分の5、そうなんです。今回はね、まあ、仕事を効率化して最高の成果を出したいって方はぜひ最後までご覧ください。はい、お願いします。ということでお願いします。サックとタカシのおしゃべり本要約。じゃあ最強効率化手法5選、一気にいっちゃいましょうか。この5つです。まず1つ目、考えない、こちらになります。はい、思考はですね、手を抜かないと最もハマるテーマの1つだというふうに著者は言っております。はい、まあ、世の中には数え切れないほどの思考術のコンテンツ存在しますけども、残念ながらいくらその手の情報を得ても思考力は上がらないっていうふうにね、著者は言うわけですよ。マジか。シビアですけども、僕たちのチャンネル存在意義まあそれだけじゃないですから、我々のチャンネルは、まあ、はっきり言って凡人の頭でいくら考えても間違えることはあるし、うんうんと考えていても時間の無駄だというわけですよ。かなりきついですね。辛辣ですけどね。辛辣ですね。じゃあどうすればいいんですかって話じゃないですか。どうすればいいのか。我々が取り入る戦略は自分の頭で考えず賢人の思考や見解を真似することだということを言っております。つまりとにかく徹底的にパクることだと。まあ、ビジネスシーンで言いますと、知ってる人に聞く、ググる、もうこれだけということを言うわけですよ。なんなら今チャット GPT が収録だから聞こう、AI にかなり激アツですからね、チャット GPT。 聞いちゃいましょう。どうやってたらいいの。成果が出ない人っていうのはたくさん考えてる風に見せて結局同じことをループ状態で思考してることが多いんですよね。これでは前に進まず成果は出ないわけですよ。大半の仕事に求められるのは処理スピードです。そして自分で考えるより人に聞いたりググった方が早いことの方が圧倒的に多いんですよね。わかりまクリスティね。何か資料を作るときなども誰かのものをもう徹底的にパクろうということを言っております。無駄な努力はナンセンスだと。まあきちいけど、はい、真実かも。まあそうなんですよ。なんで一つ目は考えないっていうところです ね。これが最強の効率化になります。はい、きちいなでは最強効率化手法2つ目、事前にトラブルを回避する方法、こちらをご紹介したいと思います。仕事で最も困ることの一つがコミュニケーションロスですね。まあ、つまり事前に情報共有ができていなかったがゆえに起こるミスです。特にこういった場面でよく起こるのが言った言わない論争ですね。私は言いました、いえ聞いてません、こういうやつです。水かけ論ですね。そうなんです。こうなったらもう問題はもう泥沼です。仕事は増えるし相手との関係性も悪くなりますよね。底なし沼す。そうなんです。泥沼どころか底なし沼出てこれない一生嫌い合う。じゃあこうしたエラーを防ぐにはどうすればいいのかと、著者は有効な手段2つあるというふうに言っております。その2つがこちらです。1つ目、原則テキストでやり取りする。2つ目、情報は加工せずそのまま伝える。この2つなんですよ。まあ、1つ目、
原則テキストでやり取りするっていうところなんですけど、やっぱり電話とか口頭だけだったらこう言った言わないになっちゃうんで、後から見て分かるようにメールなどの文字で残しておきましょう。これはすごい思います、はい、最近あ言ったって言わなかったっけってなるから、メールにしといても、えメール送ってますよね、そうです、過去振り返れるんですよ、確認できますからね、そう、これ非常に重要、あこれ送ってますよね、そうなんです、これ一つ目です。で二つ目が、情報は加工せずにそのまま伝えるっていうところなんですけども、例えばですね、上から来た指示を下に伝える場合とか、取引先とのやり取りを上司に報告するみたいな場合、こういった時は文章を自分なりに作成するんじゃなくて素材のまま伝える方がいいんですよね。だから極論言っちゃうと、やり取りをスクショして送ったらいいんですよ、まあ、一番リアルですもんね。そうなんですよね、まあ、メールとかやったらもうその文章のまま上司に渡すと、あ以下転送しますみたいな、そうなんです、そうなんです。どうしても自分で文章を書くと自分なりの解釈とか言い訳っていうのが入ってしまいがちなんですよね。なので情報っていうのはもう生のまま渡そうということを言っております。鮮度も保ちつつね、すぐ送れ、すぐ送る、そう、もうすぐ秒で。だからこの原則テキストでやり取りするっていうのと、情報は加工せずに伝えるっていうところを徹底していただけると、まあこういったトラブルっていうのは、コミュニケーションロスっていうトラブルは回避できるんじゃないかということを言っております。これが2つ目ですね、はい、では最強効率化手法3つ目、仕事は丸投げする、こちらになります。あのマネージャー職になって部下を持つようになると、仕事ってどんどん面倒になりますよね。人を管理するっていうのは最も手抜きしたいところではあるんですけども、最も手抜きが難しいところでもあります、まあ、そんな中ですね、部下を育てつつ手を抜ける方法が一つあるということを言うわけなんですよ。それがですね、仕事を丸投げするっていうことなんですよね。いや、まあ、まあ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 、言いたいことわかります、まあ、こう聞くとね、いやいや、そんな無責任な、間違いない思いますよね。で、部下失敗したらどうするんだと、うん、間違いないですね、思うんですけど、まあ、もちろんですね、失敗のリスクは高くなるんですけども、はい、それでいいんだと、強引ですね、もうそれでいいと、いいんです、いいんです。そういった失敗も経験値で、早めに失敗させるっていうことも結構重要だよっていうことを言うんですよね。失敗した場合のロスとかどうするんですかね。まあ、それも経験だと、経験、いうことを言うわけです。経験値には変えられないと。そうなんです。ポイントはですね、中途半端に投げず丸投げするっていうことらしいんですよ。そうすることで部下には責任感が生まれて、いい仕事をしてくれるようになるということを言うんですよね、まあ、ただしですね、丸投げはしつつも様子は見てあげるようにしましょう。あの都度確認はしましょう。で、相談にも乗ってあげてください。もう丸投げするんですけど、気にかけてあげとく必要はあります。そうすることで信頼を失うこともないと、なるほど、うん、いうことを言うわけ。では効率化手法4つ目、書評を読め、こちらになります。仕事をする上で情報収集っていうのは欠かせないですよね。そんな情報収集において最も時間を要してしまうのが読書です。これは非常に時間かかります。ただやっぱ勉強とかも普段ね、取得必要があるわけですよ。著者も小さい頃から読書が苦手だったというわけです。しかしですね、社会人となると読書での情報インプットっていうのは避けられません。そんな中、著者が編み出した読書の手抜き術があるんですよ。それがですね、書評を先に読むっていうことなんですよね。まあこれ我々のこの本要約チャンネルも、まあ一種の書評、まあ要約なんで、はい、まあ、これも当てはまるんじゃないのかなと思うんですけども、まあ、有名な本であればあるほどいろんな人が書評とか要約してくれてるんですよね。まあ、で先にそれらに目を通しておくと全体像が分かって理解しやすくなるということを言うんですよ。またですね、ビジネス書っていうのは過去の焼き増しみたいなものが多いんで、書評とか要約にざっくり目を通して読むべきかどうかっていうのを判断するのもありだよということを言っております。でそうして読むべき良書をじっくり読めば、まあ、効率的にインプットできるということを言うわけなんですよ。いや、まさにこのチャンネルがやってることですね。そうなんですよ。この要約を読んでもら見てもらって、でこれね、あその本いいなって思ってもらえたら、ぜひね手に取ってもらうとかね。そうですね、うん、概要欄にねリンク貼ってますんで、まあ、そこから行ってもらえたらなと思うわけですよ。はい、はい、まあ、こんな感じで、まあ、ぜひこのチャンネルもね、皆さん有効活用していただけたらなと思うわけですね。活用してください、はい、ついでにあのチャンネル登録して、もう登録しよう、グイグイいきますね、では効率化手法5つ目、最後です。周囲には効率化を求めるな、こちらになります。まあ、ここまでね、こんだけ効率化のことを散々言っておきながら、ちょっとこんなこと言うのもなんなんですけども、効率化ばかり追い求める人好きですか。いや、好きじゃないんですよ。でしょ、これわかる、まあ、著者はですね、そんな人嫌いだって言うんですよね。わかる、めっちゃわかるでしょ、まあ、こんな本書いておきながら著者も嫌いだって言うわけですよ。まあ、自分の効率化を追い求める分には誰にも迷惑かけないんで、うん、いいんですけども、人と接するときに効率化を求めすぎると、相手によったら嫌がる人もいるわけですよ。いや、なんかね、血が通ってないというか何でも効率化って言ったらいいってもんじゃねえんだよとか思ったりとか ね、しますよね、うんうん、まあ、僕らみたいな人もいる反面、もしかしたら
いやいや、生産性の高い人ばかりで仕事をしたらいいじゃないですかって考えてる人ももしかしたらいるかもしれません。サイコパシーな感じね、はい。まあ、しかしですね、本当に生産性の高い人っていうのは少ないですし、社会全体の生産性を上げるには生産性が低い方々に近づいてあげる必要があるよっていうことを著者は言うわけなんですよね。っていうか、まあ、そもそもですね、俺の時給はお前とは違うんだよ、無駄な時間使わせんなみたいなマウント発言ってクソかっこ悪いですよね。いや、わかる。かっこ悪いどころか僕は軽蔑するね弱者を切り捨てて効率化するっていうのは簡単なんですけども、それは全体の最適解ではないですし、そもそも多数の人を幸せにしない可能性があるんで、効率化の追求にはまあ気をつけていただきたいなと思うわけですよね。しみるな、はい。なんでまあ自分が効率化していく分にはいいんですけど、それを人には求めすぎるなよということを言うわけですね、はい。これが5つ目ですね、はい。いかがだったでしょうか。これが最強効率化手法5選になります。いや、すごくね、あの効率的になるところというか、そうですね、あの、まあ、勉強になりました。特に最後の効率化をね、逆に求めすぎちゃいけないってところですよね。バランスが大事ですね、本当に、はい。そこ大事やな。やっぱり人間って血が通ってる感情の生き物じゃん。そうですね、感情大事にしようよ。間違いないです。まあ、この本ね、他にもね、今こう5選紹介したんですけど、あと53個あるんで気になった方はあの概要欄にリンク貼ってますんで、そこから手に取って読んでいただけたらなと思います。ぜひちょっとこのチャンネルを、ね、見てもらって、その本もまた見てもらえたらなと思っております。よろしくお願いします。ということで本日は以上になります。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。この動画が面白かった人、役に立ったという人は高評価とチャンネル登録、嬉しい。